恋愛って若い人だけのものなのでしょうか？皆さんこんにちは、沖野です。今回はですね、視聴者さんからお送りいただいたお便りを読んで、とあるテーマについてお話をしていきたいんですけども、ざっくり言うと、恋愛を語るのは若い人だけの特権なのでしょうか？という、そういうね、テーマでお話をしようと思います。それでは早速お便り読んでいこうと思います。今回お送りいただいたのは、アラサーゲイさん、男性33歳の方からです。沖野さんこんにちは。いつも動画見ています。最近はコラボ動画も多く新鮮な気持ちで楽しく見ていたのですが、特に一星さんとのコラボは普段から見ている2人のコラボだったのですごく嬉しかったです。ただ、そのコメント欄にとある一文があり気になったのでこのメールを書いています。それは40手前のおっさんが恋愛語ってるのちょっと痛いなというものです。僕もあと数年でアラフォーと言われる年齢になるのですが、恋愛もまだまだしたいですし、同世代のゲイ友達と会うとリアルの話もよくします。もちろん、年相応の振る舞いがあるのは理解できますが、一般的に恋愛を語っていいのはアラサーまでなのでしょうか？沖野さんは恋人いない歴も長いですが、今後何歳まで恋愛を頑張ろうと思っていますか？どこかでリアルや恋人作りをやめようと決めているのであれば教えてほしいです。わざわざこのコメントを沖野さん本人に伝えるのもどうかと思ったのですが、もしよければこのテーマで話してみてください。ちなみに僕は何歳になっても恋愛を語ってもいいと思っています。はい、ありがとうございます。ということで、わざわざね、このコメント教えなくてもいいんですよ。普段だったらね、これプライベートだったら、本当にちょっと気をつけてくださいね。誰々さんがこう言ってたよみたいなやつは、結構トラブルの火種になるので。その動画をね、知らない人に言うと、伊勢ちゃんスタジオの一星くんってことをコラボさせてもらったんですけど、一星くんに限らないんですけど、結構コラボすると、大体過去のそのゲイとしてどう生きてきたかみたいな話と、あと現在進行形の恋愛の話、もしくは恋愛観についての話を聞かれるっていうのがもう定番になっていて、多分過去のコラボ動画で恋愛に触れてないのマジで一つもないんじゃないかなっていうぐらい、ほぼ恋愛ですね。一星くんはちなみに32歳だったかな。アラサーって言われる年齢で、私、沖野がですね、36歳、今年7歳になるので、アラフォーというカテゴリーに入ってきてるんですけども、このコメントをね、書いてくれた方はおそらくその36歳が恋愛についてリアルがどうとか、こういう相手がいいとか、こういうことでうまくいかないんだみたいな話をしてるのを見て、多分痛々しいなっていう風に感じてコメント書かれたみたいなんですけど、ちなみにこのコメントもうすでに読んでました。コラボした相手の動画って大体見に行くんで、その時にコメントあるなっていう感じで気づいてました。特にそこにね、沖野が返信したりすることはなかったんですけども、なので今回は恋愛を語るのに年齢制限はあるのかという、そういうお話をね、していこうかなと思っております。まず個人的な考えを最初に述べると、別に恋愛を語るのに年齢制限、アラサーまでとか20代までとかっていうのはないかなと思っています。なので、このチャンネルでも散々恋人いないですとか、過去にしたリアルの話とか、あとなんで自分に彼氏が全然できないのかみたいなことを散々話してるし、あとはコラボした時は、単純にやっぱりゲイ同士のコラボってなると、恋愛とか、もしくはセックス絡みの話がどうしても多くなって、別にそれに対して自分の中で特に抵抗もないので、普通に盛り上がって楽しそうに喋ってるっていう。それを見てね、そういうね、コメントが書かれていたっていう。でもやっぱり個人的には別に恋愛を語るっていうのは、例えばこういう人が好きとか、こういうことでうまくいかないとか、そういう話は別に40になろうが50になろうが、全然してもいいのかなと思っています。はい。で、これに関しては正直理由っていう理由はなくて、ただ逆に言うと年齢制限、例えばじゃあ恋愛について恋バナみたいなことをするのに、じゃあ10代、20代までにしようとか、制限をつける理由もないから、別にしたい人はいつまでもそういう話してればいいと思うし、なんかしたくないなって思う人はしなければいいだけの話かなと思ってて、っていうので終わっちゃうんですけど、なんか年齢を結構さ、足かせっていうか、年齢でいろんなことを制限する人、もしくは制限じゃなくて自然と興味がなくなってったりとかすることもあるのかなと思うんですけど、そういう人結構いるなと思ってて、例えば年相って言葉、自分自身であんまり年相だなって自分で思うことあんまりなくて、良くも悪くもね。やっぱりその恋愛も含めてだけど、中身もどっちかっていうと幼い方かなと思うし、いわゆる成熟してないし、あとは見た目、髪色とかさ、アラフォーでこのピンクの髪色とかが、いわゆる年相応かって言われたら、一般的な年相応には当てはまらないってことも分かった上でやってます。自分自身でもなんか年相応になりたいなって思う瞬間は全然ありますよ。一般的な
年相ってこうだよね。例えば、アラサーってこうだよね。アラフォーってこうだよねっていうのに当てはまるようになりたいなって思ってることも瞬間的にはあるんですけど、まあでも本質的にそこまで思ってないからこんな感じなんでしょうねっていうのと、あとやっぱ自分で思うのと、他人に指図されるのはちょっと正直違うかなとも思ってて、今回ね、なんかこれ話しづらいなって思ってるんですけど、このテーマで。なんでかっていうと、元となったそのコメント、40近くになって恋愛語ってるの痛いなみたいなやつって自分に向けて言われてる言葉だと思うんですよ。異性まだアラサーだし。自分が当てはまってることに対して話すって、なんか結局自己弁護っぽく見えちゃって、なんか皆さんの中でしっくりくるのかなっていうのが思ってて、いや自分のためにそれ話してるだけでしょってなるから、難しいんですけど、例えば男なんだからこうしろとか、男なんだからこうあるべきみたいな、僕のそれもあんま好きじゃないんですけど、自分が思う分にはいいと思うんですよ。自分は男だからデート代は全額出そうとか、男だから相手をリードしよう、リードしたいなとか、自分が思う分にはいいと思うんですけど、それをなんか相手に求めたり、例えば女なんだからおとなしくしてろみたいな。女なんだから男の後ろをね、3歩後ろからついてこいみたいなのって相手に言うのは違うかなと思ってて、なんかそれと同じ、別に年相応になりたい人は年相応を目指せばいいと思うんですよ。年相応の振る舞いをすればいいと思うんですけど、他人にまでそれ求めるみたいな。他人に何かを求めるって結局自分にも跳ね返ってくるものだと思ってるから、しんどくないみたいな。自分で自分をそんなにこうレベル感高めていって大丈夫そうみたいな。沖野はまあ見てわかる通り自分に結構甘いタイプなので、他人にもそこまで求めない、年相応にしなさいとか、男なんだからこうしなさいとかっていうことをあんまり言うつもりはなくてっていう感じですかね。なので今回すごい話しづらいんですけど、まあこれもし自分のことじゃなくても同じように言うと思います。例えば今回たまたまアラフォーでしたけど、例えばこれが50歳ぐらいの人だったとして、50歳で恋愛を語るのって痛々しいんでしょうかとか、ダサいんでしょうかみたいな相談が来た時に別にそれでも同じように答えてると思います。それはね、落ち着けたら落ち着きたいよ。彼氏作って、もうリアルがどうとか、もうそういう話しなくて、今彼氏ともういい感じです、落ち着いてますって言えるんだったら、全然そのルートに行きたいと思ってるんですけど、なので個人的にはね、恋愛語るのも、恋愛でドキドキしたり落ち込んだりするのも、別に若い人だけの特権じゃないんじゃないかなって思います。ただ、さっき言ったように自分自身でその自然と年相応ってなっていく人もいるし、年相応に振る舞おうと思っている人もいると思うから、自分が自分のペースでやっていこうと思っても、それが世間的にそういう風に痛いなとか寒いなとかダサいなとか気持ち悪いなって言われる可能性があるってことは重々承知です。まあそこも受け入れた上で自分の好きにさせてっていう、そういう感じの主張ですかね。なので、沖野さん何歳まで恋愛頑張ろうと思っていますかみたいな。恋人作りやめる年齢考えてますかみたいな話もあったんですけど、今のところは特に考えてないです。このまま40歳になっても、一人だったらまだ恋人作りに励んでるかもしれないし、それが50歳かも60歳かもしれないですけど、今のところは別に何歳になったら恋愛市場から撤退しようみたいな、そういう考えは特に持っておりません。ので、しつこく今後もおそらく YouTube で恋バナしていくかなと思うんですけど、ぜひアラフォーの恋バナにお付き合いいただけそうな方は、今後もあーだこーだ一緒にコメント欄でお付き合いいただけたら嬉しいなと思っております。いやでもね、難しいよね、これ。そろそろ落ち着きなよみたいな話も出るし、30代後半ってもう中学生とか高校生とかの子供いたりしてもおかしくないので、そういう人とさ、比べる必要はないけど、まあ仮に比べたら確かに何やってんだとは思う瞬間はあるよ、自分でも。あるけど、まあでも結局人と比べる人生ってどうっていう話になってくるじゃん、突き詰めると。年相応ってことはさ、相対的なものだと思うんですよ。絶対的な基準っていうよりは、一般的にこうなっていくよね、こういう人が多いよねっていう基準に合わせるっていうのが多分年相応かなって思うと、まあちょっと自分にはそこは無理っすっていうところで。でもさ、ぶっちゃけさ、恋愛ドラマとか映画とか見て、大人でもああだこうだ言うだろうし、なんかバラエティとかでも全然大人がああだこうだ言ってるのいくらでもある。まああくまでそういうコンテンツとして作られてるから、お前のリアルな話とは違うだろうって、現実の話とは違うだろうって思うかもしれないけど、まあでもそういうことだと思う。で、それをくだらないなって思う人がいるのもわかるんですよ。もう40歳とかになってきて、まだ愛だ恋だ、惚れた腫れただの話してんのみたいな。そういうテンション感の人がいるっていうのも全然理解できるんですけど、まあ自分はそこに関してはあんまり気にせず、自分のペースで生きていこうかなと思っておりますので、引き続きよろしくお願いします。はい。ということで、今回の動画、何か皆さんのお役に立てましたら、ぜひ、いいねとチャンネル登録、そしてメンバーシップもやっておりますので、そちらもチェックよろしくお願いします。メンバーシップはね、あんまりこう、大っぴらには言えない最近のリアルな話とかもたまにしてるので、気になる方はね、チェックしてみてください。それでは、バイバイ。